玉城ティナさん。大人数を出すっていうよりはなんか一人対一人みたいな、そういう、はい、すごくシンプルなコミュニケーションに戻った時に何が生まれるのかなっていうのを着想にしました。はい、じゃあそういう意味でも、はい、本当究極のカウンセリングみたいな雰囲気もある映画でしたよね、うん、そうですね、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。